役者人生の中で一回だけとんでもないやらかしをしたことがあって、当時大阪で主演のドラマを撮ってて、で東京でもドラマを撮ってたんですよ。始発の新幹線で大阪に行くみたいな日々の中で、アラームかけて寝てたらマネージャーさんから電話かかってきたから、あ、今家で出ようとしているところです、え、今大阪の入り時間なんですけどって。52Hz のクジラたちの完成披露試写会が行われ、主演の杉咲花さんと志尊淳さん、主題歌を担当したサウシードッグの石原慎也さんらが登壇しました。というわけで、私原田がイベント終了後の杉咲さんと志尊さんにインタビュー。撮影中にこう印象的だったこととかって覚えてることってありますか？東京編で1ヶ月撮影して、その後大分で1ヶ月撮ったんですけど、大分撮影の初日の日に志尊君と2人で堤防でのシーンがあって、船虫が、3000匹ぐらいいたんです。そこですごい高い壁があって、そこにこう座ってるって設定なんですけど、もう這い上がってくるんですよ、大量に、で結構長いシーンで、1,2 分長回ししてる中で、こう船虫が来てもいないかのようにお芝居続けなきゃいけないっていうのは結構難しかったんですね。うわーってなってカットかかった瞬間2人で逃げるっていう。志尊さんもじゃあそのシーンはすごく覚えてらっしゃるんですか？めちゃくちゃ覚えてます。テストとかでこうやって芝居でこうやって向き合ってるのに、なんかちょっと違ってしたしちゃうぐらい、本当にちょっとなんか足とかに当たったりするんですよ。あれやばかったね。やばい。役者人生の中で1回だけとんでもないやらかしをしたことがあって、当時大阪で主演のドラマを撮ってて、で東京でもドラマを撮ってたんですよ。その東京のドラマがホストの役だったので、撮影できるのが深夜だったんですよ。で5時ぐらいに終わって、始発の新幹線で大阪に行くみたいな日々の中で、家帰って準備したんだけど、20分ぐらいあったからアラームかけて寝てたら、マネージャーさんから電話かかってきたから、あ、今家で出ようとしているところです、え、今大阪の入り時間なんですけどって。やばい。で主演のドラマでもう僕がいるシーンしかないんですよ。でも明らかに4時間遅れるんですよ、ここから。で着いたら、すいませんでしたって土下座したら、みんなお帰り無事でよかったよって言われたんですよ。優しい。そのチームに本当救われたなっていう。杉咲さんはありますか？森の奥の方で撮影していて、お茶場ってあるんですけど、コーヒーとかお湯とかが置いてる場所で、自分たちが今いる場所から5分ぐらい歩いていかないとたどり着けない距離で、でもちょっとした崖をよじ登っていけば1分ぐらいで着く場所だったんです。でパーって行ったら、私なんか沼に落ちたんですよ。白い旅が真っ黒になっちゃって、やばいと思って、すいません沼に落ちましたって言ったら、誰も怒らずに温めてくれて、その厚く綺麗にして、嬉しかったです。それ本当救われました。救われる、ね、救われる。やっぱ衣装はもう汚してはいけないものなので、はい、でもちゃんと無事にコーヒーも取れて、はい、コーヒーはどなたかが取りに行ってくださって。そうだね、沼落ちてて、それでもコーヒー飲もうとしてたら俺逆にびっくりする。